どうだ、役に立ちそうだろ。じゃ、いよいよ本番と行くか。はい、とりあえず動画外で残りの2つのチュートリアル、ステルスと、あと高度な戦闘訓練みたいなものをどうしたってんだ、はい、受けたんで、早速この辺を実戦で駆使していこう。よし、行くぞ。エレベーター、こっちだ。これ何するジョブだったっけ？若子岡田から仕事の依頼だ。なんだろうな、あの高級車盗もうとした時の持ち主もそうだけど、日系人が多いのか。まあまあ、いつも通りの汚れ仕事でいい。まあハンドガンだけか。感度もちょっとまた調整しました。まだちょっと慣れないけど。お？ターゲットはサンドラ・ドーセット。数時間前から生体モニターの反応なし。すでに殺されてる可能性もあるけど、頑張って。頑張ってじゃなくて頑張ろうだろ、バグ。現場にいなくたってお前もチームの一員なんだ。チームね。はい。バグ、もう少し愛想よくできないのか。優しくしてほしいならヘルプセンターに電話したら。人間じゃなくて人工知能的な。チュートリアルの時もいたよね。1237を探して。1237。ターゲットは中にいるはず。でも生体モニターは確認できない。手遅れじゃないといいけど。あんだかい。これだから生死に関わる仕事は嫌。急いで。ドアをハックして。 B 開けるぞ。住民は危ないから部屋にいてね。ハックはこうだ。あ、間違った。音を立てるなよ。あ、これはアイテム、入手可能なアイテムもハイライトされるんだ。こういうやつだ。え、待って、ちょっと待って。これなんだ。ネット。ちょっと待ってね、メッセージが入ってる。肉？もう死んでるとか言ったけど。B、パサッとすんな。ターゲットがどうか確かめろ。ターゲットのサンドラ・ドーセットはエシロン2の企業特権で保護されてる。つまり相当なお嬢だ。だがこれはゼータテクのコピー品ばっかだ。闇改造によくあるやつだ。こいつじゃない。捜索を続けるぞ。これではない。もう明らかにヤバそうなとこだけど。救命ビジネス。タバコ。音がすげえな。前方に注意しろ。いるぞ。おっと、慎重にな。ああ、これはね、このまんまこの目の前の箱にぶち込んでやりゃいいわけだ。はい。はい。まあ意味があるのかわかんないけど、とりあえず殺さずにテイクダウンメインといこうか。これはアイテムか。取れた。新しいチップ、チップというか、まあジャーナルか。ジャーナルなんだけど、この世界はなんだろう、チップとか頭にぶち込んで
チュートリアルとかできるから、チップが手に入ると情報も手に入るって感じか。これは回復アイテム。これはなんか見えてるけど、スキャン。お？死体、あ、これ死体か。なんちゅうことをしてるの。おっと、まだいる。気を抜かないで、まだ近くにいるから。こういう時は出た、これか。ハッキング、ハッキング、ハッキング、55 55。はい、これで、ね、この辺が使えると。敵をタグ付けできるはずなんだけど、あ、いるな、まだ。あ、結構いるな。結構いるな。どうしようかな。回路ショートは複数人に使えそうだけど、今グレネード手に入ったか。うじゃうじゃ嫌がる。で少し待った方が良さそうだ。やれ、音は立てるなよ。こっち来てくれた。こっちでいいのかな。よし、よし、上出来だ。急ごう。タンクトップを取った。残りは1。あ、1人近いな。こいつステルスで拘束できるか。奥にもう1人いるよね。こいつはいけるかもしんない。ちょっとやってみよう。はいはい、連行連行、テイクダウン。おい、お前のタンクトップもいただいてやろうか。こいつタンクトップじゃなかった。静かにな、敵にバレるぞ。で、そこになんかあるな。おっと、見つかっちまった。なら、かく乱してもらおう。はい、俺も二丁銃使いたい。まだ残党がいる。始末して、一人残らず。ターゲットを危険にさらすわけにはいかない。それにあなたが撃たれても困るし。ああ、分かってる。奥の部屋から来てるな、今。オッケー。いてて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 て
あ、どこ行った？いい武器持ってんな。あ、逃げた。もうやっちゃったよ。センサーに反応はない。もう大丈夫のはず。先に進んで。くそ、ターゲットは一体どこだ。探して、絶対にいるはず。弾回収。やっぱちょっと戦闘難易度が高いな。感度もちょっと下げすぎちゃったかもしんない。調整しないと。回復アイテムは結構落ちてるね。これはこういうのも。わーわーわー、うるさい。なるほどね、こういう風にハッキングできると。こういうの電源切れて、こっちもアイテム。
かちらほらコスチュームが手に入ってんのかも。さっきのタンクトップもそうだし、灰皿なんかこの辺はスクラップになりそうだけど何に使えるんだろう。あ、武器。武器を拾ったけど、ああ持てる。ほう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 。山頂まで持てるのかな。あ、弾入ってる。ちょっとさっきからすでに別の武器持ってたかもしんないから装備しとけばよかった。ハンドガンが思いのほか弱くて、これはライトか。これもうこんな初期の初期なのにかなりの戦略パターンがあるな。コンピューター、通覚エディターと死亡率、ライフル弾。こっちにも部屋があったんだ。こんなとこかな。めちゃくちゃ回復アイテムある。あ、こういうのもハッキングできるんだ。コンピューター、これはチップがたくさんある。これはさっきと同じコンピューターか。ここからもメッセージがいろいろ見れる。ユーロドル、ユーロドル。あ、いいもん持ってる。装備してみた。これも取ってみようかな。あららら、らこれいかにも強そうな。おお、ここビール、すーげえ。そしてなんか日本語がところどころ。カラオケ、ホテル、空室あり。このなんか薄汚い SF 未来感のあるような世界。あ、捨てちゃった。あ、捨てちゃった。これ切り替え、ああ、捨てちゃうんだ。とりあえず持っとこうかな。なんかまあ、こんだけアイテム拾えると、重量制限とかもあると思うんだよな。え？なんなんだ、これは。何これ。くそ、俺だってよ。肝はそこそこ座ってるつもりだ。さすがにこいつはキンキンに冷えてやがる。人間をまるで家畜みたいに扱いやがって。スカベンジャーのクソ野郎ども、狂ってやる。こんな仕事は二度とやらねえ。あ、サンドラドーセット。ああ、男には用がない。見つけたぞ、ターゲットだ。どう、まだ生きてる？今確認する。早く彼女の生体モニターにつないで。こいつはやばいぜ、B。で、他の人もいるんだけど。つなぐぞ。あ、間違えた。サンドラ・ドーセット NC570442。トラウマチームのプラチナ契約者か。プラチナだったらよ、くしゃみしただけでもトラウマが来るはずだ。信号が妨害されてるのかも。モニターがハックされてる。ワームウェアをいじったのか、神経ウイルスか。おい、ティーバグ、状況を見ればわかんだろ。こっちは急いでんだ。ぼんやり考えてる暇なんかねえぞ。うん、近所のハックを使ったのね。オッケー、彼女の神経ポートにチップがあるはずだから抜いて。それがモニターの信号を妨害してる。大丈夫なの？大丈夫なのか。
このまま運んだ方がいいんじゃ。ダメ、息はしてるみたいだけど、モニターを作動させて容体を確認しないと。早くチップを抜き取って。あった、今取り除く。モニターを確認して、何か変わった？サンドラ様、意識がある場合は回復代位を取ってください。救助部隊が派遣されました。あと180秒でそちらに到着予定です。トラウマチームが到着するまであと3分。プレミアムプランにより推定費用の 90% がカバーされます。ひってえことしやがる。とりあえず氷から出してやろう。ジャック、気をつけろよ。まだ隠れてる奴がいるかもしれない。心配すんな、俺が周りを警戒する。なんてハイテクな。やばい。リー、状況を説明して。ジャッキー、エアハイプをよこせ、早く。おらよ、ブロダ。これでやったぞ。よし、外まで運べ。ちょっと男の選択肢も気になったけど、まあまあ目的の人物は。外まで運べ、テラスだ。あ、来た。後ろに下がれ。これよりセキュリティプロトコルを開始する。入り口で止まれ。あ、こっちに下がれと。はい。TT133 より本部へ。患者 NC570-44-2 を確保。投与開始。ドーパミン70ミリ、ノルエピネフリン110。そんな警戒しなくても。助けた側だぞこっちは。行っちゃった。よし、脱出するぞ。エレベーターでガレージに出よう。はあ、ご苦労様。私は落ちるわ。それじゃあまた。なあ、B、悪いんだが、ちょっと車を借りてもいいか。ミスティとデートなんだよ。メトロなんかで行ったら格好がつかないだろ。しょうがない、今回は特別だからな。オンに切るぜ、B。そうだ、ついでに家まで送っていこうか。トランプ頼むよ、俺はもうクタクタだ。なんかガラクタばっかり収集してね。これ役に立つのかな。回復アイテムがあるのはいいんだけど、まんべんなく拾いたくなっちゃう。で、あ、間違った。なんかいろいろ手に入ったからちょっと整理しよう。見てみた感じ、まあ、クラフトは今まだほとんどできない。素材集めが必要になるんだろうけど、アップグレードもまあ、指定のアイテムが必要になるよっていうのと、あとは、能力値はまだパークポイントがない。で、武器は3丁持てるから、とりあえずもう1丁、ショットガンを持ってみた。そして、さっき敵のゴロつきから帽子を手に入れたけど、これは、まあ、装備品はレベル要求されるやつもあるみたいで今装備できない。で、上半身の T シャツもなんか臭そうな T シャツを2枚敵から剥ぎ取ったけど、汚い上に着替えたら弱くなるっていういらないやつ、この辺は売却できんのかな。で、スニーカーはなんかもうちょっと丈夫なやつがあったからこれをつけてみて、こっちはこっちでまたレベルが要求されるから、そこまで上げてから装備してねっていうやつ。スペシャルってのはよくわかんない。そんなところかな。ショットガン。あ、チャージショットとかあるんだ。これで今、
アサルトライフルっぽいのとショットガンっぽいのと、これ三丁の武器はどうやって、あ、長押しでこんな感じで切り替えれるんだね。はいはいはい。ああ、それと我が子に連絡して仕事が済んだって報告しとけよ。我が子、ああそっか、依頼主か。V、どないやった？依頼主は無事なんか？関西弁。一応無事だと思うけど。一応な。トラウマチームに回収されたからもう大丈夫のはずだ。そうか、ご苦労さんやったな。報酬は準備できとるで。なんならすぐ取りに来てもええけど、今はとにかくうちに帰らせてくれっちゅうところやろな。 NCPD がワトソンを包囲しとる。地区を丸ごと封鎖する気や。早めにそこを出んと捕まってまうで。ご忠告どうも。じゃあまたな。 NCPD がワトソンを封鎖するみたいだ。急がないと俺たちも巻き込まれちまうぞ。大丈夫だ、俺に任せな。じゃあさっさと帰ろう。あ、助手席だからこっちね。